ふーん、今日はね、遊戯王のマスターデュエルがこの冬にリリースされるということで、その情報について見ていくぞ。そもそもマスターデュエルとは何かというと、まあ遊戯王のね、まあ紙の遊戯王オフィシャルカードゲームというのが、まあ基本的に遊戯王なんだが、それと同じルールで、まあデジタルカードゲームとしてリリースされるゲームで、まあデュエルリンクスとかね、その辺がまあアプリとしてあったり、まあレガシーオブザデュエリストとかスイッチのソフトであったりするわけなんだが、遊戯王デュエルリンクスはオフィシャルカードゲームとは少々ルールが違って、盤面が3つしかなかったりとか、まあスキルがあったりとか、まあメインフェーズ2がなかったりとか、そういうのがあるんだが、マスターデュエルは本当に紙の遊戯王と全く同じ、まあ、マスタールールでね、デュエルをできるやつで、カードプールもね、まあ、リンク召喚、ペンデュラム召喚、エクシーズ召喚とね、なんか最近、まあ、デュエルリンクスはなんかようやくペンデュラム召喚が出たんだけど、まあ、ほぼ OCG とね、似たような環境でいきなり始められる。そして同じルールでできるデジタルカードゲームとして、マスターデュエルというのがあるわけだが、一応ね、遊戯王レガシーオブザデュエリストというスイッチのソフトも、それなりリンク召喚とかね、ハリファイバーとかその辺まではあって、一応ネット対戦とかもね、できるっちゃできるし、ルールの方も一応紙のやつと同じなんだが、まあいかんせんあんまりクオリティが高くないというかね、まあ結構やっつけで、ね、とりあえず出しました感があるやつだから、正直そんなにね、俺も持ってるんだけど、そんなにやってないんだけど、今回のマスターデュエルはね、かなりビジュアル面とかも気合が入っていて、それにほぼ今リリースされている、まあ、ハード全部かな。まあ、Android、iPhone はもちろんだけど、まあ、Steam でもできるし、Switch に PlayStation 4、PlayStation 5、Xbox とかでもできたかな。まあ、本当にまあいろんなね、ハードでできるということで、さらにこうね、遊戯王のね、チャンピオンシップ、世界大会ね、あるんだけども、大体遊戯王のまあオフィシャルカードゲームの紙のやつと、デュエルリンクスで今までは、世界大会があったんだけど、その公式種目というかね、世界大会の種目にも追加されるということで、コナミさんから見てもかなり気合を入れたタイトルというのがね、にじみ出ているわけだが、そのリリースがね、この冬ということでね、先日ちょっとな、生放送で発表されたわけなんだが、まあ冬というとね、まあ12月かもしれないし、まあもしかしたら3月ぐらいになるかもしれないという、まあちょっと含みを持たせた感じなんだが、まあかなり近いうちに、半年以内には多分いけるかなみたいな、そういう感じの情報が出てきたわけだ。それでマスターデュエル、多くのデュエリストが期待しているわけでも、もちろん俺もね、相当期待しているわけなんだが、なぜこれほどまでマスターデュエルがね、デュエルリンクスとかレガシーオブザデュエリストがありながら、期待されているのかというと、遊戯王はね、なんかこう学生の時だったらね、なんかこう教室とかなんか放課後とか、まああるいはね、なんか部活の仲間とかとデュエルとかね、したりとかできたと思うんだけど、大人になるとね、意外とデュエルをする相手がいないとかね、カードは集めるけど、でデッキは組むけど対戦相手がいないみたいな、そういうことが起きるから、やっぱネットでね、今の時代、対戦とかオンラインでね、できるといいよねというのがずっとあって、それがようやく実現したというのがまず一つ。そしてまあそれならデュエルリンクスとかでやればいいじゃないかと思うかもしれないが、デュエルリンクスはね、ルールがそもそもまあちょっと違う部分と、カードプールがね、まあだいぶね、ペンデラムとか、まあエクシーズとかも出てきて、かなり現代の環境に近づきつつはあるんだが、カード揃えるのがね、結構大変だったり、パックもね、向いたり、イベントとかも周回しないとね、なんかこう、カードが集まんなかったりと結構大変だからね。なんかもうちょっとカードゲームとしてカード揃いやすくて気軽に対戦できる。かつね、俺たちが子供の頃に親しんだあの遊戯王のルールでデジタルでカードゲームがやりたいなみたいな、そういうのがずっとあったわけだからね。ようやくそれが実現したというのは、やはり一つあるわけだな。そしてね、まあレガシーオブザデュエリストで、まあ大体似たようなことできると言えばできるんだが、正直ね、あれは確かにね、なんかほぼほぼね、カード揃えられるんだけどね、正直なんか全体的な UI とかもなんかしょぼいし、なんか使いにくかったりという意味でね、なんかもうちょっとね、いわゆるこうシャドバとかね、まあデュエルマスターズプレイスとか、まあデュエルリンクスもあるんだけど、もうちょっとちゃんとしたゲームとして遊戯王をね、
できたらというのはやっぱあったわけなんだな。あとやはりね、遊戯王もこうルールが相当複雑になってきてね、ルールブックがなんかもう一冊の単行本になるみたいな、それぐらいの分厚さになっててね、ある程度ルールに関しては分かってるつもりなんだけど、このカードの処理どうなるとかね、ちょっとデュエル中にウィキ見に行ったりとか、公式の Q&A 見に行ったりみたいな状況にはちょいちょいなるから、やはりアナログだとこう厳密にデュエルをしようと思うと年々難しくなってきてるとこがあるから、そこをね全部ゲーム側でやってくれるというのはね非常にありがたいから、そういう意味でもマスターデュエルというのはね、より気軽にデュエルができるという点でも、デュエリストにとっては嬉しい点だ。まあそんな気持ちをね、遊戯王とかをやりながらずっと持っていたんだが、去年ぐらいかな、遊戯王のマスターデュエルが発表されて、それでかなり早いタイミングでね、もうリリースが今年の冬ということで、正直2、3年ぐらいはかかるんじゃないかなと思っていたわけなんだが、おそらくまあコナミさん側もこうコロナでね、いわゆるこう大会とかね、店舗でカードショップ行ってデュエルするみたいなのが難しくなってきて、仕事とかでもね、こうリモートとかでね、できるような時代になってきたから、やはりコロナがきっかけでマスターデュエルをちょっと作らなきゃってなったと俺的には思うんだけどね、コナミさん的にはこう遊戯王オフィシャルカードゲームというね、アナログの紙の媒体があるわけだから、それと同じルールでデジタルでやってしまうと、なんかこうね、そっちの紙の方の売り上げに響くんじゃないかとか、まあ、デュエルリンクスはカードプールとかルールが違うから炭焼きができるとして、同じルールでデジタルカードゲームを作ったら紙の方がやばいんじゃないかという懸念はあったと思うんだが、コロナが起きたことでね、やはりこうデジタルでもある程度進めていかなきゃいけないとね、そういうふうに踏み切った意図が個人的にあるんじゃないかと思っているぞ。まあそんなわけでね、待望のマスターデュエルがついにこの冬にリリースされるわけだが、先日の生放送のやつを見るとね、今のね、こう遊戯王の環境でも使われてるような、まあリンクとかね、まあペンデュラムとかもそうなんだけど、割と強力なカードがもうすでに実装されてるみたいだから、さすがにいきなりねオフィシャルカードゲームと全く同じカードプールというわけにはいかないんだろうけど、まあ1万種類以上のカードが実装みたいなのを売り文句にしてるから、1万というとね、遊戯王がまあ1万種類記念達成みたいなのがちょうど2年か3年ぐらい前かな、それぐらいに達成されたわけだから、かつまあね、なんか初期のなんかよくわからん通常モンスターとかその辺を除けば、1万種類といえばほぼほぼね、実戦で使えるカード全部網羅してると言っても過言ではないような感じだからな。リリース開始時点でどうなるかは不明瞭だが、ほぼほぼね、やはりこうデジタルで遊戯王オフィシャルカードゲームができるというぐらいの環境にはね、揃っていくんじゃないかと思うぞ。なんかこうチュートリアルとかね、なんかその辺を兼ねたなんかソロモードみたいなのがあるみたいなんだけど、そこだとね、なんかクリフォートとか、まあ、ジェムナイト、聖遺物とか、なんかデュエルターミナルとかね、なんかその辺で結構カードごとにバックグラウンドのストーリーがあって、まあ、そのストーリーをたどりつつ、なんかそのそれぞれの召喚方法とか、カードの使い方を勉強していくみたいなモードがあるから、もしかしたらクリフォートのストーリーをクリアしたら、クリフォートのデッキがもらえるみたいなね、そういう感じの仕様になってるかもしれないからな。クリフォートとかは環境に入ったこともあるデッキだから、その辺がいきなり使えるとなるとね、少なくともデュエルリンクスよりは相当進んだ環境になるのは間違いないな。デュエルリンクスとかなんかもう始まった当時はね、なんかアックスレイダーがもうリセマラのトップレアみたいなね、攻撃力1700の通常モンスターが最強みたいな、そんな時代から始まったわけだから、その辺から比べるとね、もういきなりいろいろできるのは間違いないと見て良さそうだ。だいたいね、まあストーリーがあるテーマ、デュエルターミナルのテーマとかだったら、アドバンス召喚はインベルズで、シンクロはまあ氷結界とか、アーリーオブジャスティスとか、まあシンクロは多いからね、デュエルターミナル。エクシーズはまあベルズとかね、まあいろいろあるから、まあその辺のデュエルターミナルとか出身のテーマで、だいたい一通り召喚方法とか覚えつつ、リンクとかはまあ聖遺物とかかな。その辺でチュートリアルやってカードもらえて、一通りの召喚方法はいきなり使えますよという感じだったら、かなりね、面白いことになりそうだぞ。ただね、1万種類以上のカードがいきなり使えて最新の召喚方法も使えるというのは非常に嬉しいんだが、リリース開始した時点でどういう感じの環境になるかとかは正直読めないんだよな。見る限りね、なんかジュエルとかをまあ多分課金とかね、ストーリーとか進めて手に入れて、それでパックを買うみたいな、そういうシステムっぽいから、ね、いきなり1万種類のカード入っているパックを発売されてもね、集めるのも大変だし、
ある程度はベースで使えるカードみたいなのが最初にね、まあ1000種類とかそれぐらいはあるのかもしれないけども、やはりこうカードゲームってこう新しいパックが出るときが一番盛り上がるじゃないか。だからまあちょっとずつね、まあ最初はある程度のカードを用意して始まって、だんだんね新パック追加で、まあその環境がどんどん変わっていくみたいな、そういう感じになると思うから、開始時点でどれだけのカードが使えるかとかね、まあどういう感じにこうカードが追加されるのかとかはかなり未知数だからな。その辺はね、まあパックが発売するごとに課金して買っていくという形は、まあある程度はね、そういう形になっていくとは思うんだが、ただあんまりカードの種類少なかったらね、デュエルリンクスとかとあんま変わんないじゃないかということにもなるから、ある程度のね種類は最初から用意されてると思うんだけども、マスターデュエルはとにかくカードゲームとしての遊戯王にね焦点を当てていくみたいだから、まあ、カードはそこそこ揃えやすくしつつ、なんとかね対戦の方を楽しめる感じになるといいんだが、その辺はまあ収益とかね、その辺もあるからどういう感じになるかは分からんが、なんか全体的な UI とかを見るとね、シャドバに結構影響というか受けてるんかなというところがあるから、その辺をちょっと参考にしてくれるとありがたいところだな。まあこればかりはもうちょっと情報を見ていきたいところだが、そう遠くない未来にねできるということで、俺も多くのデュエリストたちと一緒に期待しながらね、この冬を待ちたいと思う。というわけで俺はこれでターゲット。よかったらチャンネル登録もしてくれ。